よいしょ。さあ始まりました、 TYT の釣り道南。本日は五山川、お前間違えちゃったよ。間違えちゃったね。バス釣り五山川編です。というわけでね、オープニング撮ってますけれども、つい先ほどね、てっちゃんがね、いいサイズのバスばらしましたんで、そちらの映像からどうぞ。このストレッチで一発で出てほしいよね。うん、出してって思ってるわ。出してって思ってるわ。朝からこれで出たらテンション上がるよな。ねえ、でもその今のあたりでゴボンって出てもおかしくないけどね。もうね、おかしくないよね。うん、出た、出た、やったー、出たよ。割れた。うわ、でかかった、でかかった、でかかったのに、マジかかり浅かった、でかかったやろ今の。今余裕の4号ぐらいあったね。あったよ、マジかよ。はい、あの、はい、前回も五山川で、うん、一発目やらかしましたね、うん、なんか思い出しちゃったわ。思い出しちゃったな。来てる、うお、マジ抜けた、でかかったね。来たやん。あ、今もう完全にやっちゃったって思うのが、うん、よそ向いてたから。よそ向いてた。うん、腹筋がマジで遅れてる。まあそういうこと。そういうことな。まあ諦めずにね、うん。頑張ってください。もう今日朝ね、このネズミね、久しぶりで俺のこの TYT の動画で初バスを釣った時はこれで使ったね。そうね。色違うけど。なんだっけ、油が伏してね。うん。うん、釣ってこ。はい。はい。悔しさが込み上げてきた。すごい、なんかちょっとずつ込み上げてきた俺。悔しさが。何で、何やったんだよ。あ、前回もそうだったな。前回もそうだった。前回も嫌いなこと言ってた。うん。何やっとんねんって。うん。ドラグシメントも全然上がってこねえからでかいだろうなと思ったけど。にしてもね。まあその、練習に使う魚じゃなかったな。間違いない。違うやつでもいいぜ。あいつ落ちてもいいぜ。いいぜ。朝取りたいの、取りたいぜ。大事だぜ。朝一って大事だよね。朝一大事だよね。そうそうそう。もう、悔しさが、取りすぎましたか。全然全然。全然。もう全然悔しくない。あ、違うの。うん、強がりに聞こえた。全然、なんなら今来た感じだからさ。あ、そうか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 、そうお、いえ、カニが釣れております。はい、そうなんです。よいしょ、釣れました。しかも来たかもとか言って、ちょっと一瞬、え、違うかもとか、わけわからん感じで、でも釣れたんだ。そう、あの、今ね、てっちゃんの向こうの方でダウンショット投げてましたら、うん、あの、当たった気がして合わせたら、うん、来たっぽかったのに、うん、ちっちゃすぎて、途中でわからなくなったっていう。やったよ、やったぜ。はい、はい、油浮きまくっちゃって、もう油アーニャって感じだもん。出た、
やったー、抜けた抜けた、なんということだ、2回目やん。出たね、出たけど食い損ねた、持ってないね、持ってないね、ね、なんか普通になんかミスった感じだね、完全に出たよね、出たポケモンって。これはやりやすいよね、うん、うい、うい、釣れました。ほんとやん、結構いいサイズよこれ。ほんとよ、ね、今日はね、アビ50じゃなくてイモリッパーです。イモリッパー60だね。イモリッパー60ってのこれ。うん、うん、そう、やったね。最近なんか御三川でよく釣れてるっていうからね。そうで、前回の御三川でもあのワイダイ2人ともこれで釣ってます。そうそうそう、だから僕もちゃんと仕入れてきましたって。はい、やったね。やりました。また俺がいないときに釣るんだからね、うん、俺がいなかったから釣ったんだろうな。まあそれもあるかもしれない、うん、なんか出ちゃうから呼ばれた声が聞こえて走ってきた。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。はい、はい、どんどんなくなってきた気がするんだけど、何これ。そうな、あー、やってる。皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。もうしんどくなってきた、正直しんどくなってきた感じです。じゃあまだ奥に行くみたい。やめてさあ、はい、ちょっと移動してきましたよね。そうですね、流れなくね。全然ないよね。これこれ珍しいよね今日、うん、ちょっとびっくりした。なんかこんなにこのエリアでこのなんていうの、油が浮いてる感じ、うん、ドヨンドヨンやんね。これタフですね。ね、これちょっと頑張りましょう。頑張りましょう。ドヨンドヨンやん。どうする、これ何投げるっていう。それぐらいや。前回もやったね、これ。そうだね、前回もこのルアーで、まあね、このジャッカルの RV バグね、うん、で、イタコバス、見えたコバスに、アタックチャンスだからね。はい、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。出てくるのはギル。
めっちゃ多いやん。いつもそんな追ってくれんのに。結構それ引くね。うん。結構引くね。抜いちゃおうか。抜けるか。やったー。よいしょ。よいしょ。釣れたね。釣れたね。完全に今のはサイトだったね。さっき、すっぽ抜けてからの、え、からのこれです。やりました。ね、これでもさっき、俺がちょっとサイトで見えた、サイトで釣ったけど、うん、なんか見えたやつこれだっけみたいな、なんかもうちょっと大きかった気がするんだけど、なるほど、まあその獲物が大きく見えたとか本当に大きかったとか、そうやったね、まあ、釣れましたね、お前も取れちゃったけどね、あれでしょ、あのまた RV バグ、そうジャッカルのね、リボルテージのシリーズの RV バグ、めちゃくちゃ釣れるよ、本当な、もうサイトもうこれしかこれでいいんじゃないっていうぐらい釣れる、なんか見えたら結構素直に食うよね、そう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 、やりました、はい、さあ、はい。ラストフィッシュね、はい、今日はね、今日も午前中で帰りますんでね、はい、はい、ラストフィッシュです、はい、よかったね、釣れた最後にね、だね、うん、釣りに行けないのかな、大丈夫か、大丈夫だな、お願いしますよ、はいよ、ほい、じゃあね、さよなら、さあ、はい、ということで、はい、本日はこんな感じでいいですか、そうですね、もうすげえ暑いし、もう昼ぐらいだもんね、うん、あとなんか俺あの鼻が爆発しそうだからさ、鼻見て、うん、もう今日は何よりもね、うん、バラシの多い、本当だよ、バラシの多い一日だったね、本当だよ、あれ全部撮ってたらまあまあね、うん、よかった、ね、すげえいい兆候だったよ、ね、うん、まあでも今日はちょっと渋い感じで、そうだね、どんよりしてますよ、なんか、うん、暑いしな、そうなので、うん、本日はもうこれで、はい、帰宅ということで、帰宅ということでね、わ、はい、かりました、はい、ありがとうございます、はい、本日もご視聴ありがとうございました、はい、それではカットです、皆さんこれね、僕気づいたんですよ、この後、この日の帰り、これ僕の御三家を初バスよ、TYT の釣り道南始まってね、もう御三家は1年ちょい、通ってますけど、ほとんど僕が釣りをしていないにしろ撮影して僕がカメラ回してるからね、でもこの前の、春のねディービルシャットでみんながパコパコ釣った時とか僕だけ釣れなかったの、だけどようやく釣れたのよ、御三家初バス、でもあまりにちっちゃすぎて僕自分でも御三家初バスだって忘れてた、あーもうちょっと味わえばよかったな、もうほんとさ、いやー、まあでも釣れただけいいよな、うんうん、普段何も釣れねえんだろうな、うん。